これもしかしたら切り抜かれる可能性ありますよ。歪みにコーラスをかけることってありますか。自分はどうも好きになれないのですが、てんてんてんですよね。コーラスっていうのと僕の場合ディチューンと分けてるんですよ。歪ませてる時にコーラスって実はあんまかけないんです。僕絶対かけないわけじゃないですけど、あんまりかけないです。ちょっと歪ませて、でコーラスをかけると、あの今僕が準備してるコーラスはクリーンにかけるコーラスを用意していて、だからちょっと割と深いコーラスなんですよね。で書きますね。このくらいだから結構ちょっとトゥーマッチな感じで聞こえちゃうんですよ、僕にも。これはあんま好きじゃない、個人的なね、好きじゃないコーラスのかけ方なんですよ。でもう一回振って、これクリーンにこのコーラスだったら全然あれなんですよ。クリーン、ありじゃないですか、これだったら。ただ歪みにこのコーラスかけちゃうと、ちょっと僕としてはちょっとシュワシュワいっちゃって嫌なのと、もうちょっと薄くかければありなんでしょうけどね。でディチューン、ハーモナイザー、ピッチディチューンですね、をちょっとずらしたやつをステレオでかけるとこうなります。もうまさにあれですよね、いわゆる LA な感じですよね。これだとそんなにそのシュワシュワ感が出ないでしょ。もう一回コーラス、でディチューン、これだと なんですけど広がった感はあるんだけど、こう波にはならない、シュワシュワシュワっていうふうにはならないので、こういう使い方します、僕は歪みの時は特に。であと極端にやりたい時、あの遠くの方で、ちょっと例えばちょっとこれ、例えばこの曲、こういう曲で今コーラスもたっぷりかけたやつでちょっと弾いてみますね。遠くで
こううわーんってやりたいときにこのくらい思いっきりコーラスの出力かけちゃって遠くの方になってる感じ。でちょっと途中でソロっぽくなるときには、コーラス感を減らしてちょっとストレートな感じしてこう普通に弾くみたいなはやりますね。だからコーラスはかけるんですけどもあまりシュワシュワさせないようにディチューンで処理することが多いですね僕の場合は。はい、歪みとディチューンはすごい相性すごくいいのでおすすめです。